ここが監獄都市として名高いバルドゥークの町か。ローマン帝国の属州で最大の監獄があるって話だが、都市と言われるだけあってかなり大きな町みてえだな。見ろよアドル、入り口で検問みたいなことしてるぜ。元盗賊の俺としちゃあまり近寄りたくない場所だが、野宿が続いたし久しぶりに宿屋のベッドで寝たいよな。ま、監獄があるからこそむしろ町の治安はいいって噂だ。とりあえず話を聞いてみるとするか。いつになったら、今日はベッドで眠りたかったな。ん？なんだお主らは。見たところ旅行者のようだが、町に入りたいなら荷物の検査を受けてもらわねばならんぞ。ずいぶん物々しい様子みてえだが、何かあったんですかね。何かあったも何も、この町は最近怪人と名乗る怪しい奴らが出没しておるのだ。怪人？少し前にも猿お偉方が行方不明になる事件があってな。どうせあの忌々しい連中の仕業に決まっとるわ。まったく、なんだって俺が赴任して早々に。よくわからんが、なんか事件があったみたいだね。ベルダー監獄長。なに？それは本当か？よし、囲め。おいおい、こいつ。赤毛のお前、冒険家のアドル・クリスティンだな。ふん、つい先日本国から貴様の手配書が回ってきたそうだ。アドルの手配書だって？真顔で答えやがった。シラを切っても無駄だ。呪われし精錬島からの帰還、アトラス洋における艦隊消滅事件、最近では講和直後のアルタゴ公国に出入りしていたそうだな。各地で報告された奇怪な現象の参考人として身柄を確保させてもらう。まさかこんなところまで手が及んでいるとはな。おとなしくするなら手荒なことはせん。バルドゥーク監獄まで同行し。ベルガー監獄長。おお、シャトラール殿か。すまんが今ちょっと取り込み中でな。その者の身柄でしたら我らがお引き受けしましょう。うん、だが貴殿らは確か市中巡察の途中では。それが先ほど繁華街で怪人が出たと通報がありました。何？怪人どもが？怪人？さっき言ってたやつか。一体何のことだ？ええ、怪人出現の際には監獄長にまずご一報をということでしたので。それを先に言わぬか！それではこの場は我々がお預かりしても。もちろんだ、あなたなら何の問題もない。オンに切るぞ。守備隊全員集合せよ。これより本守備隊は
予定を変更して怪人の捕獲に向かう。今日こそあの目障りで機械な連中を監獄にぶち込んでくれるわ。捕獲した者には俺からの報奨として金貨10枚を約束してやるぞ。おお。さてと、アドル・クリスティング。聖国騎士団の団長を務めているシャトラールというものだ。以降、見知り置きを願おう。聖国騎士団？あの聖国教会の組織なのか？それが何だってロムン帝国の連中と一緒に。ご覧の通り、ロムンの守備隊と共同で町の治安維持に努めている。守備隊をまとめているのが先ほどのベルガー監獄長だ。ここでは守備隊の長が監獄長を兼任することになっている。君の処遇は監獄長が話した通り、このまま我々に同行してもらうぞ。アドル！なんて速さだ。壁壊しのドギ君か。30点落第だな。何？君はまだロムンに手配されていない。ここで二人揃って捕まるのは得策ではないと思うがね。てめえ。アドル。わかったぜ。目が覚めたようだな、217号。なんだ、よほど騎士団の奴らにこっぴどくやられたのか。見ての通り、ここはバルドゥーク監獄の独房だ。お前に与えられた囚人番号は217号。よく覚えておくんだな。おっと、勘違いするなよ。目が覚めたばかりのようだが、ちょうど囚人たちは食事の時間でな。おとなしく表に出ろ。くれぐれも怪しい真似はするなよ。このバルドゥーク監獄は昔の要塞だけあって、中の構造は複雑だ。俺たち監守だけでなく、ロムン軍や聖国騎士団の連中も常駐している。脱獄なんてのは絶対に無理だ。希望は捨てることだな。それはお前が知る必要はない。いいか、ここには他の囚人もいるが、死後は厳禁だ。席がそれぞれ決まっている。217号の席はあそこだ。へえ、困りますよ。いいからよこしやがれってんだ。今から鉱山で刑務作業なのに、これじゃやる気が出ねえだろう。そこを配慮してやろうという優しい気持ちがお前にはないのか。それを言うなら、私だってちゃんと食べないと。話のわからねえやつだな。こうなったら力ずくで。いやこいつ
うわっ冷てえ。おい何事だ。163号と212号またお前たちか。大げさだな。大したことやってねえだろ。おや163号、あなたのフォークはどこですか。はあ、食器のフォークをどこにやったのかと聞いているのです。今のどさくさに紛れてどこかに隠し持ったのでは。ああふざけんな、ここにあるに決まって。あれねえな、今の騒ぎでどこかに。怪しいな。163号、身体検査を行うから来い。おいまだ飯食ってねえよ。そこの新入り、貴様わざとやりやがったな。無視するんじゃねえ、この野郎覚えてろよ。そこは左だ。さっきも言ったが、この監獄はもともと要塞らしくてな、特に地下の古い区画は俺たちや騎士団すら把握しきれていない。迷い込んだが最後、二度と地上の光を拝めないって話だ。それにしてもいきなりやらかしてくれたな。あの163号に目をつけられるとちょっと厄介だぞ。やれやれ、お前も十分面倒な奴だと聞いちゃう。いえ、俺もついてないぜ。頼むから、俺が担当の時は面倒事は起こさないでくれって。特にこれから会う奴の前ではな。失礼します、連れてまいりました。遅い、ありえぬほど遅い。さっさと入れ。ここからは中にいる人間の指示に従ってもらう。お待ちかねの尋問の時間だ。囚人番号を言え。貴様が217号アドル・クリスティンか。聞き及んではいたが、本当にこのようなヤサ男とはな。冒険家と名乗るからには屈強の大男を想像していたが。いえ、貴様が喋っていいのは質問に答える時だけだ。調べではこの7年間にわたり冒険と称する活動を行ってきた。足跡を残した地では超常的な現象や事件が多く報告されており、いずれも公には伏せられているが、幻覚や妄想の類では片付かないという。魔法、幽浴人、錬金術、古代種、ありえぬ、ありえぬな。私には貴様の妄言に尾ひれがついたとしか思えんが、ここではお前に拒否する権利はない。質問には全て答えてもらうぞ。いえ。結構なことだ。無駄なやりとり、無駄な時間ほど互いにとって不利益なものはない。一つ目の質問だ。217号、貴様の乗った船は沈没もしくは漂着することが多いようだ。水夫や漁師ですらこれほど頻繁に水難事故に遭うことはない。潜入工作の手段だと疑う声もあるが、これに対する反論はあるか。それは確かに前後の状況から全て意図したとは考えにくい。しかし船員たちと共謀している可能性も捨てきれんからな。
その土地古来の武具や品を入手することも多いようだな。だが旅立つ際に必ず手放しており、何者かと取引している疑惑がある。ロムン本国および属州での冒険行為の場合、国益を損なう可能性が。ほら、着いたぞ。さっさと中に入るんだな。それじゃあな。おや、隣に誰かいるようだね。こんな場所ではお構いもできず申し訳ない。こちらの壁際に来てくれないか。あまり大きな声で話していると看守たちに注意されてしまうからね。ああ、それでいい。ずっと隣に誰もいないから退屈していたところだったんだ。君さえよければ話し相手になってもらえないか。君と同じ囚人だよ。名乗るのはやめておこう。理由はどうあれ、ここにいるのは名誉なことではないからね。私が捕まった理由はそうだな、詐欺と経歴詐称といったところかな。君はどうなんだい。それは私たちは気が合いそうだね。うん、冤罪で捕まったということはないかい。少し前までここに収容される者は罪名と氏名が公表されていたんだ。ところが5年ほど前からその発表を急に取りやめた。収容者が増えたこともあるだろうが、妙なところがあってね。もっと静かに。定期巡回の時間を忘れてたよ。この監獄ではああして監視たちが一定の間隔で巡回に来る。彼らの目に留まりたくなければ巡回時間には気をつけることだ。さて、監獄の朝は早い。我々もそろそろ眠るとしようか。以上で河南諸島の事変に関する尋問は終了とする。気象を操る古代の遺物ナピステムの箱か、そんなおとぎ話など到底信じることはできんが、海軍からの報告と供述内容に矛盾はないようだな。ああ、気に入らないが状況証拠と証言が一致していることは確かのようだ。この数日間にわたる協力については私からも感謝しよう。とでも言うと思ったか。真偽とは別に冒険と称する行為が無意に世を騒がせる可能性は高い。帝国領内における官庁行為の疑いも晴れたわけではないぞ。私にそんなことを聞くな。このような突飛な話を信じろというのに無理がある。
一体何だって私がこのようなものの担当に。艦首217号はロムン帝国本国へ護送し、さらなる余罪を追求することとする。連れて行け。それでおとなしく護送されるつもりなのかい？どうするかは君ならもう決めていると思ったがね。こんな噂を聞いたことないかい？この通路の奥には監視すら立ち入り禁止の区域があるらしいね。なんでもおそらく緊急時の脱出のためのね。君ならそう言うと思った。外へつながっている可能性は高いが、通路はかなり複雑みたいだ。異形の生き物たちが行く手を阻むなんて噂すらある。確かに隠し通路以外にもいろいろな噂があるみたいだね。知り合って間もないが、君が座して運命を待つとは思えない。私に言われるまでもなく行くつもりだったんだろ。さあ、扉を開けるための道具は持っているはずだよ。よく思い出してごらん。ここの錠前を簡単に開けるとはなかなかいい腕だ。そんなつもりはなかったが、食堂では世話になったね。申し出はありがたいが、私では足手まといになるだろう。私のことは心配無用だよ。ここの生活はなかなか気に入ってる。脱獄はこの瞬間から看守に気づかれるまでの間が勝負だ。またいつか君に会える。乗っているよ。探せよ。いるとしたらまだ運河沿いのはずだ。本当にいるんでしょうか、あの地下水路を抜け出せるとは。あの者に関しては念を入れろとシャトラル団長のお達しだ。ごちゃごちゃ抜かすより黙って命令に従っておけ。はっ。正門は固めているんだろうな。すでに対応しております。よし、ネズミ一撃見逃すなよ。はっ。
いえ、まだです。この辺り一帯は捜索したのですが。この建物は何だ？1年ほど前に潰れた宿酒場です。一応先ほど内部を調べましたが、人の気配はありませんでした。そうか、ならば他を当たれ。はっ。されるな、赤の王よ。ここはすでに呪われし領域、グリムワルドの夜。うむ、
人と魔の境界が最も曖昧になる世界の狭間、そしてそなたたちの戦場だ。集えモンストルムたちよ、この忌まわしき夜の宴に。白猫来てるよ。ああ、タカいるぜ。今日は何か面白いことないのか。人形ここに。猛牛準備できてるわ。愛嬌者、ご託はいいから始めよう。そして赤の王、そなたが6人目だ。6人目だって、ひょっとして新しい人？ご愁傷様。赤の王ってすっごい名前ね。猛牛もすっごいと思います。そなたと同じモンストルムだ。異能をもってこの夜にうごめく魔を排除する存在。魔を退けられなければ夜を抜け出すことあたわず。そなたたちはここで朽ち果て、魂は未来永劫さまようこととなる。それこそが怪人に課せられた呪いなのだからな。拒否も逃亡も断じて許さぬ。いつ聞いても勝手極まる理不尽な話だよね。このクソ穴が、いつかぶっ殺してやるぜ。いやだけど仕方ないわ。これを何とかしなきゃ日常に返してもらえないし。時間がありません。皆さん始めましょう。怪人たちよ、刻限だ。赤き蒼月のもと、まつろわぬ魂たちの宴が始まる。果てなき夜の領域をかけ、呪われし力をもって魔をほふれ。
しい活躍だ。この調子で頼むぞ。ふむ、夜が明けたか。赤の王、なかなか期待できそうではないか。この禍々しい夜を鎮めるため、これからも己が力を尽くすがいい。だけど。さてな。呪いの真実が知りたくば、バルドゥーク監獄の謎を解くがよい。街に戻ったね。あの雨はやれやれ、例のごとく用が済めばとんずらかよ。じゃあ私は帰るわね。僕も失礼させてもらうよ。あ、その通りだ。いろいろ疑問はあるだろうが、俺たちは答えられねえぜ。何のための戦いなのか、私たちも知らされてないのよね。あの魔物たちは何なのか、なぜ夜がやってくるのかも。そうそう、マダンだっけ。勝手にこんな体にしておいてひどい話だよね。その呪いのせいで町を離れることも許されない。ただ呼び出されては戦う。何ヶ月も町の中に押し込めやがって。大きな町といってもね、さすがにちょっとうんざりかも。おい、屋根の上を見ろ。ママ、あれって怪人？し、指を刺すんじゃありません。お、もしかして全員揃ってるんじゃないか。あれ、6人いる？あの赤い人も怪人なの？見つかっちゃったわ。新入りのその赤い格好が目立つんじゃねえか。ロムン兵や騎士団が駆けつける前に解散した方が賢明だね。はい、それでは私もここで。あ、僕も行くよ。それじゃあ。まさかとお前声をかけたんだが、やっぱりアドルだったか。脱獄したと聞いて探し回ったぜ。そりゃいろいろあっただろうな。後でゆっくり話を聞かせてくれ。あれ、お前さん。いやー、すまん、気のせいだったみたいだ。とにかく脱獄犯になっちまった以上、ゆっくりしてはいられねえ。いたか。こちらには見当たりません。6人とも全て逃がすわけにはいかんぞ。1人だけでもいい、人員を集中させて探し出せ。怪人とやらのせいでおちおちしてもいられねえな。とにかくどこかに一旦身を隠すとしようぜ。おい、ってことはアドルがその怪人の一人になっちまったってことか。地下に魔物が救う監獄に義手義足の謎の女、しかも町を離れることができねえ怪人の呪いときた。わからねえことだらけだが、早々にとんずらとはいかなさそうだ。笑いながら謝るんじゃねえ。たが、
最近苦しい時ほど笑うようになったんじゃねえか。とにかくこの状況で活動するなら隠れ家が必要だが、この廃屋の地下室は悪くないかもしれねえな。人の出入りも目立たないし、地下への入り口も分かりにくい。寝泊まりできるよう手入れして今後の対策を考えるとしようぜ。ああよ、任せておいてくれ。